父さん。どうしたバカ息子。母さん、いつになったら帰ってくるのかな。もうすぐ帰ってくる。そんなこと言ってるけど、買い物に出たっきりもう3年も帰ってこないじゃないか。おゆむ、お母さん帰ってこないよ。え、出て行く時の格好覚えてないのか。派手なメイクして、派手な服着て、男と駆け落ちしたんだよ。駆け落ち？そうだよ、あんなチンコ転がし、俺たちの母さんじゃない。いやだ、チンコ転がしでも母さんは母さんだ。あんなチンコ転がし忘れろ。いやだ、チンコ転がしでも忘れない。あんなチンコ転がし忘れろ。バカ野郎。熱いよ、熱いよ。お前もバカ野郎。いいか、母さんは。おい、聞いてるのか。聞いてるのかって。母さんは。父さん熱いよ。お茶は熱いんだ。母さんは必ず帰ってくる。本当？ああ、必ずだ。お父さん、お腹すいた。うるさい。母さんは必ず帰ってくる。本当に？本当だ。なんで？父さん、父さんあんまりだ今のは。なんでなんだよ。いやそんなこと言ったってさ、もう帰ってくるわけねえだろ。うるさい。父さん、お腹すいた。うるさいって。お前ら、ちゃんと座れ。大事な話してんだから。お父さんの言うこと聞かねえのか。あ、でも父さん、ん、なんで母さんが帰ってくると思うんだよ。それはな、可愛い息子を愛してるからだ。そっちの息子か。いやー、いやー、この息子、可愛いだろう。俺の息子でーす。よろしくお願いね。よろしくお願いね。母さん、あなたは今どこにいるんですか。早く帰ってきてください。待ってます。タコでーす、タコでーす。